かりちゃんがふやかしを食ってます。好きなのと嫌いなのがあるので、嫌いなの全部弾きます。好きなのだけ食ってます。もう飽きた。お水を飲んでどうすんのかな。帰る。お帰りになりますか。戻ってきた。どうすんの。どうするの。撫でてほしいですか。ちょっと遊びたい。登りたい。登りたい。登りたいけど登れない。どうする。やめる。手伝う。滑った。どうする。上がってみる。よいしょ。噛んだ。痛いよ。噛んだ。そう。そこは噛みたいんだよね。噛みたいんだよね、そこね。降りる。はい、じゃあ降りてください。またトイレ。どこへ行った。乗り越えた先にご飯がある。ご飯見つけた。その格好で食べるかい。しまった、前から狙えばよかった。食ってますね。なんか食ってますね。好きなご飯が落ちてたらしい。乗り越えるか。頑張れ。どうする。頑張れ。頑張れ。乗り越えた。すごい乗り越えた。